こんにちは、ママネイズです。今回は好き嫌い克服ワンタンを作っていきましょう。白身魚 50g に水大さじ1を加えて電子レンジで1分加熱しましょう。皮を剥いでいきましょう。血合いと骨を除いてほぐしていきましょう。ボウルにほぐした魚、みじん切りにした人参、ほうれん草、絹ごし豆腐を加えて練っていきましょう。片栗粉を加えてさらに練っていきましょう。ワンタン皮を半分に切っていきましょう。一口大具材を乗せましょう。水で糊をしましょう。口をしっかりと閉じましょう。沸騰したお湯で5分茹でましょう。これだけで完成です。